JR 函館本線の札幌行きの電車に乗車しています。手稲駅を出発すると列車は高架間に入ります。目の前は富岡小学校、教室から鉄道が見えていい小学校ですね。そして列車は稲積公園駅という駅を通過します。高架駅です。このまま終点の札幌駅までずっと高架間を走るかと思いきや、すぐに地上に降りて次のハッサム駅を通過します。今回はこの稲積公園駅周辺の謎の短い高架間の成り立ちについて解説していきたいと思います。今回も最後までよろしくお願いします。というわけで稲積公園駅にやってまいりました。最後ね、車掌さんが手を振ってくださってね、いやありがたいですね。この駅はですね、北海道のですね、大動脈函館本線の手稲の駅からですね、一駅札幌方面に行ったところにある駅となっております。このように高架橋の上にある2面2線相対式のホームです。実はこの駅はとある事情、特殊な事情によってですね、高架化をされて、その後に駅ができたという、歴史を持っております。普通高架化と言いますとですね、例えば踏切をなくしたりとか、あとは駅自体を高架化して南北の行き来をしやすくするなどの、理由で、なされるものなんですけども、実はこの駅はどちらでもありません。さっき言ったように高架化された後にこの駅が作られました。しかも高架化された理由は踏切をなくすためではないんですね。この駅はなぜ高架化されたのか、その謎をですね、今回は駅周辺の様子を見つつですね、探っていきたいなと思っております。まずですね、この駅の大きな特徴といいますか、高架の上にある駅なんですが、さらにその上ですね、こんな感じで車が走っております。結構車通りの多い道路がこのように駅の真上をですね、横断しているという状態になっています。これももしかしたらこの駅の成り立ちに少しはもしかしたら関係ある構造物かなと思いますけども、果たしてね、どういった理由があるのか、とりあえずですね、駅降りてですね、改札の外に行ってみたいと思います。列車の本数が多くてですね、大動脈なんでな、当たり前かもしれないですけど、人もちょっとぼちぼち来るんで早めにホームを去ることにしました。実は僕初めて降ります。まあまあ人がいたんで、ちょっと撮るのはやめておきましたけども、普通にあれですね、駅員さんのいる駅ですね、緑の窓口と駅の有人改札というか窓口が一体になった駅ですね。でトイレとかもね、僕まだ入ってないんですけど、そこまで古さは感じられません。ちょっとこっち側はちょっと古いかもしれないですけどね。この駅の出口がですね、今あそこにありまして、すぐ目の前にこんな感じで階段があります。この階段はですね、こっち側にスロープと、あとはエレベーターもあるんですけども、この JR のさらに上を通る道のですね、高架橋のですね、真下を通る橋に続いているんですね。この JR の高架橋をね、道路の橋がこう上、さらに上で越えていくのは、わかるんですけども、なぜここから歩道橋があっち方面に続いているのかと、別に普通に通れるんじゃないかと思うかもしれないんですけど、実はですね、こちら側登ってみますとですね、こんな感じでですね、この駅の窓なりが川になってるんですね。この川はですね、サンタルベツ川という川になっております。稲積公園駅が今この青点がついているところで、駅を過ぎると、今進んでる方向、今左手方向が小樽駅の方面になるんですけど、ここで交差して南の方に行くんですね。こんな感じで駅の窓なりに川があると、ちょうど線路と並行して川があって、この JR 線をまたぐですね、富岡通りの跨線橋はですね、 JR と一緒にこの川も一緒にまたぐようになっております。で階段を上がってきますと、だいたい JR と同じぐらいの高さ、さっき僕がいたホームが、こっち、反対側の、端っこにいたんですけど、だいたい同じ高さになりました。こっち側に川を渡る歩道橋が続いているということでございます。この通路は札幌市手稲区が管理しているみたいですね。で真上が富岡通りですね。でこの橋ですね、歩道橋とそして富岡通りの跨線橋を越えるものがもう一つあるんですね。それがこっち、この下の道なんですけど、こちらが鉄鋼団地通りです。
あの以前ですね、ハッサム中央駅の踏切を取り上げた時にですね登場した道路なんですけども、この道路もうしばらくですね手稲駅の手前あたりからですねずーっとですね総営駅のところも続いてるかな、ずっと JR に並行していく道路なんですけども、途中でですねあの先ほどのですねサンタルベツ川がですね JR の下を通ってこう道路と線路の間にこう割り入ってくるということで、ちょっと道路もこちら側にカーブして川を避けるような形でこのように作られております。ですので、JR と川と道路が並行して、進んでいるというような状態になります。それをこの歩道橋とあとはこの富岡通りの高架橋が一気にまたいでいくという形になります。でここからちょっと下り坂になりましてですね進んでいくんですが、反対側を見るとねまた面白くてですね、この下道鉄鋼団地通りはですねこの先右にカーブしつつ橋を渡ります。そしてまた JR の真横にこう寄り添うという形になります。再び地図になりますけども、今ここをこういう風に進んできて青手のところにいます。でサンタルベツ川がですねこの先ちょっと左へカーブしてこの中野川というですね川に合流するんですね。ですので、この鉄鋼団地通りはですね、この板取橋というねなんかアニメの主人公の名前みたいな橋をですね使ってこのサンタルベツ川とその後合流する中野川をですね一気に橋でまたいで JR 函館本線の隣に再び寄り添うようになるという形状をとっているわけでございます。ややこしいですねこの辺りは。そして今この鉄鋼団地通りですね、今ここを通っている通りに降りてきたわけなんですけども、ちょうど列車来ましたね。この稲積公園駅のですね由来となった手稲稲積公園がここにあります。テニスコートとか野球場なんかがある、あとはなんか広域避難場所に指定されているとかいう結構大きい公園だそうです。僕は全く行ったことがありません。でこっち側進みますと板取橋があって2つの川を渡るという感じになっております。ただこれは今あの周辺の紹介をしているに過ぎません。はい、まだですねこの稲積公園駅がなぜ高架なのかっていうのがですね、話しておりませんと言い忘れておりましたけども、高架なのは本当にこの稲積公園駅のところだけになってます。こっち側は今ちょうどねキハ201系がですね出発していた方面ですね、隣がハッサム駅とハッサム中央駅がありますが、こちら地上駅になってます。そして反対側のですね手稲駅はもちろん地上駅です。その先にはですね札幌運転所っていう、まあ、車両基地のようなものがあるんですけども、当然地上になってます。なので本当にこの稲積公園駅だけが高架橋というふうになっております。ではちょっとねまた駅の方に戻りまして、今度は南側の方に行ってみたいと思います。ちなみに、まあ、構造を見てわかる通りですね、上を通っている富岡通りはですね鉄鋼団地通りに降りることはできません。歩道のみですね。先ほど登ってた階段がそこにあって、今駅の南側に出ました。で引き続き上にですね富岡通りの高架橋がありまして、こっち側は先ほどねあのサンタルベツ川と合流する中野川がありまして、それを渡るための橋があるという感じになってます。で今信号を渡ってきたんですが、まあ、こんな感じで高架橋がずっと続いております。車通り多いですね。さて先ほどの稲積公園駅がこちらで、札幌駅方面に歩いてきました。でここでですね道路の方は追分橋というものを使ってですね函館本線に並行していたサンタルベツ川と合流をする中野川を越していると、この隣の JR 函館本線とともに越しているという状態です。でここ歩いてきた理由というのがですね、実はこっち側です。もうなんとなくねなんかあれここ川じゃんっていうのがわかるかもしれないですけど、ちょっと今ね流れてるところほとんど見えないんですけども、実はこちらにもですねまた別の川があるんですね。ちょっと橋になってるの分かるでしょうか。雪が降りすぎて水が全然見えないですけど、こっちちょっと流れてるかな、乾いてる気がするな。はい、こちらにも川がございまして、こちらが富岡川です。あのさっき富岡通りってねでっかい高架で JR をまたいでいた通りと同じ名前ですね。でこの川がですねあっちの方面からこうずっと流れてきて、そしてですねここで90度右に曲がってですね、なんかこうダムというか
なんというか施設を通って先ほど、サンタルベツ川と合流していた中野川ですね、こちらと合流をするというような形になっております。つまりこの稲積公園駅周辺でですね、3つの川が1つになると、まあ、合流する場所がここに集中しているという状態になっています。ちょうど今列車やってきましたね。まあ3つの川がここに集まっているということなんですけども、つまりどういうことかと、例えば災害級のですね大雨が降った時にですね、まあ、これらの川が氾濫するとですね、まあ、大変なことになるわけです。で、川が集まるところはですね、その集まる数が多ければ多いほど、まあ、洪水が起きる可能性も高くなります。しかもですね、ちょっと僕正式にこの何メートルか分かんないんですけど、ここら辺の地域のこの土地の高さがですね、周りよりも低いらしくてですね、かつてはですね、かなりの洪水に見舞われていたというふうに聞いております。そして函館本線はですね、現在の札幌駅からですね、まあ、小樽の総合博物館のあるあたり手宮駅までですね、この区間というのが北海道で最も最初に開業した路線となっています。日本では3番目ですね、東京大阪に次いで3番目の路線です。今の小樽駅ではなくてですね、小樽総合博物館のところにありました手宮駅から、正式には手宮の桟橋駅から、現在の南小樽駅、そして手稲駅、そしてここを通って札幌駅まで至る路線がありまして、まあ、岩見沢の方からですね、石炭をこう船で運んできて途中で鉄道に乗せ替えて手宮にありました港で、輸出していたというような形でございました。で、当然ですね、その時は高架橋という概念は存在しておりませんので、札幌駅も地上ですし、その隣の総園駅、その隣の琴仁駅、そこからずっとずっと小樽までずっと地上駅だったわけです。で、この辺りですね、先ほども言いました通りですね、かなりの頻度で洪水が起きていたということで、当然その被害を線路も被ってしまったというわけでございまして、なんとかしたいということでですね、こんな形で高架にするという案が出たそうです。今稲積公園駅がここにあるんですけども、当然もともとですね、函館本線はずっとここを通っていました。ここを地上で通っておりました。で、ここを高架化することにあたってですね、まあ、地盤が軟弱だったからか、もしくはまあその既存のですね、線路の上に高架橋を作るという技術がまだなかったからか、ちょっとどっちか分かんないんですけども、この川を挟んで北側の鉄鋼団地通りのあたりに線路をですね、あらかじめ付け替えておいて、そして高架橋の線路を作ってまた再び、まあ、切り替えたというような工事が取られたみたいです。実際にですね、ここら辺軟弱地盤で工事が難航したっていう話は聞いております。ただまあ今でこそですね、例えば京急の蒲田駅みたいにですね、今走っている普通に営業している路線の上から高架橋を作るっていうことはまあできなくはないんですけども、まあ、ここが高架化されたのが1983年ということで、まだそういった技術があんまり確立していなかった時期かと思われますんで、あらかじめですね、鉄鋼団地通りの方に線路を迂回させて、まあ、それが仮の線路として迂回させて、そして、既存の線路のあった場所に高架橋を作って再び、まあ、そちらの方に切り替えて戻すというふうな工事方法が取られました。で、これが完成したのが先ほども言った通り1983年ということで、で、この時に同時に2箇所の踏切がなくなったみたいです。まあ、これはあの副産物というか、まあ、良かったねということだと思いますが、この踏切をなくすために、降格したわけではないということになっております。そしてですね、その3年後ですね、1986年、この隣のですね、ハッサム駅、そしてその隣のハッサム中央駅、反対隣の、手稲駅のさらに隣の稲穂駅と同時にですね、こちら側にあります、稲積公園駅が開業いたしました。そう、最初高架化された時はね、稲積公園駅なかったんですね。だから後付けされたというような形になります。まあ、ちょうど今快速エアポート号が通過していましたが、まあ、当然快速エアポート号はあの稲積公園駅通過するんですが、まあ、当時はそもそも駅がなかったので、もう停車も通過もなかったというような感じでございますね。で、これはちょっとよくわからないんですけども、先ほど線路をまたいで、さらに川をまたいで、さらに鉄鋼団地通りをまたぐですね、富岡通りっていうのをですね、紹介したと思うんですけども、ウィキペディアによりますと2005年12月26日に開業したと書いてあるんですね。結構間空いてるんですよね。20年ぐらい間が空いてるんですけども、それまでどういう風にしていたのかちょっとよくわからないんですが、駅の真上を通っておりますんで、高架にしたとはいえ、高架のその改札とかがあるところがあの1階に入りますんで、多分道路が寸断されていた状態だったのを、高架をさらにまたぐ高架にして南北を行き来できるようにしたっていう経緯なんじゃないかなと思います。ちょっとこれはね、ちょっと僕分かんないんですけども、
後ほど国土地理院の1984年から86年に撮られた航空写真を確認してみました。この時まだ稲積公園駅は存在しておらず、また富岡通り跨線橋の元となるような道路も見えておりません。しかしサンタルベツ川を渡る歩道橋のようなものは確認できます。これらに干渉しないように空き地等を使って富岡通り跨線橋が作られたものかと思います。これにより交通量の多い国道5号北五条手稲通りと鉄道の北側のエリアとのアクセスがしやすくなり、鉄道と並行する道路として鉄鋼団地通りも新たに作られています。ということで稲積公園駅周辺は鉄道の高架化とともに道路網の改良も進められたと考えることができます。結局のところ富岡通り跨線橋はもともと寸断されていた道路を高架化してつなげたというよりかは、もともと不便だったところに新たに一から道路を作ったという方が適切なのではないかと思います。まあ、そんな感じで、今のようなですね、稲積公園駅が高架にあって、さらにその上を富岡通りが通るような構造になっているということです。この辺りはですね、まあ、今僕隣が公園とかね、川の施設なんで僕結構喋って、撮影しておりますけども、こっち側とかはね閑静な住宅街でございまして、でこっち側の北側にはまあ手稲稲積公園はありますけども、その横とかは住宅街が広がっておりまして、ここにね昔から住んでた人は、ね、洪水の被害とかねすごい大変だったんじゃないかなと思いますけども、まあ、今はあんまりそういった話は聞かないですね。まあ、治水というものもね進化を続けておりますんで、まあ、そもそも氾濫しなくなったっていう可能性はありますけどね。さっきなんか橋みたいなところにいたんですけど、今戻っております。稲積公園駅にね戻っていきたいと思いますけど、この稲積公園駅から、今ねこの列車が走っていた方向には、まあ、どんどんこう地面にこう下がっていって、地上の区間になるわけですけども、前回ね取り上げましたハッサム中央駅横のね踏切などですね、まあ、この区間には多数の踏切がありまして、結構ね危険な踏切が多いんですよね。まさにこの今の通りと、あとは奥側のですね線路またいで反対側の鉄鋼団地通りが、もう窓なりを並走しているような形になりますので、そこに踏切を設置するってなると、なんていうんですかね、もう曲がってすぐ踏切みたいな、結構ね危険な踏切が多数、まあ、発生してしまうというか、まあ、もうそもそもあるんですけども、でさらにハッサム中央駅の隣は琴似駅で、もう琴似駅からは高架になりますので、まあ、踏切をなくすという目的で、この間の区間もねずっと高架にすればいいんじゃないかとは思っておりますけども、まあ実現には至ってないみたいですね。手稲方面に関してはでっかい駅で地上駅ですし、その先札幌運転所があって高架化は無理だと思いますけどね。でちょっと今思い出してというか思いついてというかね、再びこっち側駅の北側にねいるんですけども、つまりこの辺りは2つ廃線跡があるっていうことですよね。まず今の高架橋の下、もともと地上で走っていた時代、開業時からあった時は、まあ、そこを走っていたわけ でさらに高架橋の工事をするにあたって、まあ、仮にね移設した線路が今あそこの鉄鋼団地通りの方に、まあ、あったってことなんで、ここでね廃線跡が2つあるという事実を私は発見してしまったっていうか、まあ、もう気づいた方もいらっしゃると思いますけどね。まあさすがにね工事が昔すぎて、というかその多分路盤を使ったとかかもしれないですけど、このように鉄鋼団地通りが、まあ、その後作られて、廃線跡っていうものはもう姿がありません。当然高架の下もね工事されてるんで跡はありませんね。まあというような形で今回はですね、なかなか特殊な地蔵を持った稲積公園駅について紹介いたしました。今日の動画はここまでにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。